ない。それしか言えない。顎足は出すって僕歌つしかないと顎足っていうか飯は食わすからついてこいっていう、もう桃太郎と同じやり方やね。鬼ヶ島行って勝たないと報酬はないぞみたいな、相手鬼が絶対出てくるわけでね。なんかとりあえずだからエキスパートにならなきゃいけないし、やっぱり一応キジも猿もみんなこう何かはできるわけですよね。で学生に何か一応できるようになってついてこいと、ただ絶対鬼は出てくるからあのやんなきゃいけないしみたいなんで、まあ、ただあの飯は食わすと、だから一緒にやろうぜっていうことしかまあ言えないんで、だからまあ若い人たちも多いから、うん、大変やと思いますけど、やっぱそういうことをみんなでやっていく社会にしていきたいなっていうのは僕はあるんでね。だからアートかどうかは分かんないですよ。話に夢中になりすぎ、もうあの時間が来てしまったんですけれども、あのこの場でどうしてもここでちょっと質問がしたいっていう方がいらして、またはまあコメントですとかあればぜひこの場で受け付けたいと思いますが、いかがでしょうか。あ、そうですね、せっかく今日この場にあのちょっと今のお話の中にも出てきた、あの当時の、今は違うんですけど、インターコンチネンタルホテルの施設の支配人だったあの小沢さんが住んでいらっしゃいます。ありがとうございます。なんかあります？そうもう最長出勤、そうなんですよ。あの施設の担当者はね、あのすごい地味な仕事で、でっかいホテルなんで、いつも電球が一つ二つ切れてるのを探して歩くっていうんで、これやってると気が狂っちゃうんで、大概休日だけはちゃんと取ってたんですが、トリエンナーレの間は一回も休暇取ってませんって言ってくれたのが小沢さんですね。はい、あとはそうですね、あのバッタ関係者、じゃあこの間解剖学の時にあの、やってくれたあの朝釣り系の近藤さんがいらっしゃいますけど、いやあのそうですね、この本当場所でこのバッタがいるっていうことが本当信じられない感じです。はい、嬉しいです。はい、ありがとうございます。あと、あのじゃあ誠も喋るか、サンサンさんにも関係してるんで、あの誠はあのこれの時のビデオを作ってくれたり、本当はね映像作品もあってボツになった作品を作ってくれたりしたんだけど、でなぜかこれでトリエンナーレで長野と違って現代美術好きになっちゃって今美術の仕事をしてる。橋本です。まあ記録なんで、そういうちょっと展示の方をちょっとあのバッタ以外の展示を作ることとか、まあ、全体的にドキュメントを作るって、当時映画をやってたんですけど、映像記録班をやってました。ただ大変な時に撮ってると、こうなんか撮ってる場合だねって怒られて、後であの時の映像はないのかってまた怒られるみたいなこと、まあ、いろんなことがあって、面白かったなと思い出しながら今日聞いておりました。はい、あの今橋本君すごい若手のねインディペンデントキュレーターでいろんな展覧会の企画したりしてくれてるんですね。でぜひ、まあ、3331とかでもやってますから、彼の企画というかな、ちょっと注目しておいていただけたらなと思います。ありがとうございます。じゃあ先に、ね、じゃあもうちょっとあのお時間なので、4時を過ぎてしまいましたので、最後じゃあちょっと室井先生にあの言葉なんか一言いただいて締めたいと思うんですけども。いやちょっともう締めるは難しいですけども、あのでもまあ椿さんも僕もだから、あのやっぱこの出来事がすごくね人生の転機になったと思うんですね。僕結構真面目な学者で大体論文書いてたんですけど、それ以降真面目な論文っていうか本出してないんでいつも責められるんですが、ちょっと長野たち、からゼミとか、それから都市文化ラボっていうのやってね、学生たちと一緒にこの間もツアーして、台風 の, あの直撃中に野外で芝居やるみたいなこともやってたんですけども、ちょっと体がやっぱこれやってからおかしくなっちゃったところがあってですね、まあ危険とまではいかないけど、やっぱり
何が起こるかわからないことが本当に面白いんだと。だから最初からね、全部もう先が見えてることなんか面白くないんで、そういう場所を作ってあげたいなと思ってるんですよ。でそれはね、マニュアルでもメソッドでもなくてね、まあ椿さんが言うように安心安全とは全然違ってですね、どうなるかわからないところにみんなで入ってもっていうことをね、これからもみんなに呼びかけて続けていきたいし、だってすごいんですもん、人間は。人間すごいのにみんな最初からもう萎縮しちゃってね、もうシステムに押しつぶされてね、就職できなかったらどうしようとかね、単位落としたらどうしようとか、そんなことに悩むことない。全然なんとでもなるんです、どうにかなるんです。どうにかなるためには元気でなきゃいけないから、なんかアントニオ猪木みたいだけど、本当ね、元気になる必要があるんですよ。元気になれ、元気であれば本当何でもできるんで、でどんどん飛び込んでいって、その見たこともないね、マンモスと戦うとかね、モンスターをやっつけるとかっていうことをこれからどんどんやっていきたいと思ってますね。あんまりうまいまとめじゃなかったですけど、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。あの、お忙しい中作ってくださったブルーを引かせていただきます。ブルーさんに拍手をお願いいたします。どうもありがとうございました。今日は7時までこちら展示してまして、明日平日なんですけれども12時から7時までまた展示を行いますので、ぜひご都合が合えばご来場ください。今日はどうもありがとうございました。